者を捕獲し、ブリッジへ連行しろ。繰り返し。さっさと運び込め。ハイデッカー統括がお待ちかねだ。積み込み完了。 B8 フロア発送開始。整備班了解。何これ、侵入者だ。革命こいつら見破ったのか。私はなんか見破った気がするな。バーストさせた。ドイツだ。上級警備兵。よし、これで弱点属性当てた。あと倒すだけだ。よっしゃ、あいつらが何してたか調べるぞ。よっしゃ。バレットクラウド、これ見て。なんか宝箱の、あ、ちょっと待って、こんなところに。お、何拾った。なんか拾ったよ。使えるかもしれない。おお、取っとけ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 取っとく。ちょっと待って、回復、回復まだ大丈夫か。いや、ポーション食べとこ。ポーション、ポーションいっぱいある。アイテム、あ、なんかない。なんにもなさそう。あのロボットの部品をリフトで運んでるみたいね。邪魔してやろうぜ。整備不良に持ち込めるかもな。賞賛あり。操作盤を確認してみよう。操作盤ってのはあれか。どれだ、これか。こいつの情報はすでに聞いている。リフト動かせそうか。カードキーがいる。カードキー持ってるよ。 M ユニットって書いてある。これが部品かな。ああ、マテリア溶液を使った強化パーツだ。邪魔できそうか。リフトの行き先を廃棄に切り替える。 M ユニットを廃棄するとエバスターに搭載されアイテムを奪うことができる。強化パーツ、ん？何をもったいぶってんだ。ちょっとこれ、これしか選べないの。こっちは何？そいつは出口の扉を開く端末だ。ん？待てよ、整備の邪魔すんだ。あれ捨てないといけないのか。強制的。他にないよね。なさそうだね。はいしか選べない。廃棄ルームに行くんだ。私たち今も見られているんだよね。ああ、撮影中だろうな。今さらどうしようもねえ。せいぜいいい顔しようぜ。あ、頼んでねえよ。このドライブだな。
ドライブはもう終わりだ。倒して OK。 あれちょっとなんだこいつ、微妙な位置にいる。あ、バリアマテリアがレベルアップした、ね、この下は何もないのか。何もない。なんかありそうと見せかけて何もない。じゃあみんな回復しとこうかな。ちょっとよし、ちょっとの回復にポーションがちょうどいい。また次 B7 フロア発送開始。お、なんか部品、部品っぽいやつ。こいつは阻止しないとな。侵入者だ、捕らえろ。こちら B7 フロア。ほら、こいつ何やってんだ。あいつ治療マテリアが成長した。おお、なんだよこれカードキー、カードキー、カードキーはどこだ、カードキー、あれどこよ。 あったったった。見つかった。1枚だけ。操作は一度だけか。リフトは2つなのに。クラウド決めて。どっちかか。こっちがなんだ。こっちの荷物は AI コアだって。行動制御プログラムのブースト装置だ。つまり素早く動くようになる。素早いロボット、それは怖いね。どれを捨てるのかよく考えてね。 AI コア、エアバスターの AI。 あー、ちょっと一旦やめて、こっちは？こっちのリフトが運んでんのはビッグボンバーだとよ。ビッグボンバー、通称ビッグバン。強力な爆弾だ。捨てれば弾数を減らせるな。どれを捨てるのか決めてくれ。どっち捨てようかな。スタンの方かな。こっちは動作速度が。 AI パーツ、廃棄物を集める部屋がある。ビッグボンバーだの、 AI コアだの、結構なお宝があるんじゃねえのか。かもな。いただいちまうか部屋が見つかればな。これでよかったんだろうか。魔鋼は星の命だ。みんなに話しかけて。シンナは星を食い物にしてる。だからバレット、
いきなりどうしたの？放送されんなら言いたいこと言っとこうと思ってな。音声はカットだろうな。あ、確かにね、姿しか映ってなさそうだよ。ハイデッカーたちの声も入っちゃうし。あれ、どこ行った？どこ行った？いいや、こいつ、こいつ倒そう。よし、だ。何すんじゃー。バーストした。おい、よっしゃ、終わりだ。よっしゃ、イカズチマテリアが成長した。サンダラ使えるようになったらでかいな。誰が装備してたっけ。バレットだよね、確か。一回外して、クラウド、なんでこれバレット装備してないのにしてますとか出んだって。なんだらで、ファイラ、あれ、普通のイカズチもセットしてる、もしかして。いや、してないな。ポーション使ってるやつやな。風がレベルアップした。ここもまた何種類かある。リフト操作にはカードキーが必要です。カードキーをまず探さないといけない。ここはカードキーいくつあるんだろうね。というか無防備にね、カードキー、敵もカードキー置いちゃってるっていう。あれ、カードキーどこだ。無防備に置いてるカードキーはどこだ。どこにも見当たらないんだけど。リフト操作にはカードキーが必要。あった。カード見つけた。一枚だけ。でもリフトは3つだ。選ぶしかないね。1枚だけ。こっちのリフトはビッグボンバーだ。さっさと捨てるもん決めて。死んだ。とりあえず家にして。これはなんだ。こっちはなんだ。 M ユニット。どれ捨てるかは任せるぜ。これあれか、 AI
パーツ。これは AI コアのリフトみたい。どうしようか。ドレッセル。いやでもビッグボンバーも捨てといた方がいいんじゃない。何回捨てられるんだろうね。ビッグボンバー捨てとこうかな。こっちの荷物は今日。捨ててしまえこんなもん。ビッグボンバーを廃棄しました。あとでもらえんのかな。連中の悔しがる顔が見えるぜ。これか。どっちが制裁されることになるのかな。楽しそう。神羅をぶちのめす姿がミッドガル中に流れんだろう。笑いが止まんねえよ。もう踊り出したりしないでね。お、一緒に踊るか。クラウド君もどうだい。遠慮しておく。テンション高いね。あ、ここで見れるんだ。あ、AI パーツ4つもあったのか。AI パーツでもよかったな。まあ、いっか。宝箱。ソニックフィストって。こんなところで。あ、素早い回避を行いすかさず通撃。穴がね、マテリアの穴がいっぱいある。MP アップ。攻撃力アップして。これなんか魔法系の。魔法系のあれだね。なんていうか武器。 MP 上げて、11か。どっちつけようかな。いや、メタルナックルでいっか。メタルナックルにしよう。ここはなんか何もない。やめろ。
発想やめろ。侵入者だ。その発想待てー。全然私に注目して、あ、まずいな。あ、違うか。バーストした。回復マテリア成長した。ここは何を送ってやがる。いろいろあるな。お、カードキー。リフトは4つだ。カードキーがもっと欲しい。まだあるんだな。どこだ。カードキー。みんな回復しようか。なんか回復マテリア成長したね。あれ、カードキー、ここら辺にありそうだけど、カードキーが見当たらないよ。カードキー、カードキー、あら、あった、こんなところに。まだあるのか。まだありそうだね。ん？ないか？カードキーもっと欲しいって言ってたから、まだあるかなと思ったんだけど、ないのかな。こっちは AI コア、他のもか。ちょっと他の見よう。他のは？AI コア、AI コア。ビッグボンバーだな。ビッグボンバーだな。ビッグボンバー。あれか。そっちは M ユニット。ああ。シナに恥をかかせるチャンスだからよ。どれを捨てるか慎重に選べよ。了解。 AI コア捨てるか。4つもあったし。 AI コア、これで整備が遅れるよね。 AI コアと、結構 AI コア、AI コアを。私も同じこと思ってた。やっぱティファの弱くなったかな。ティファの方がね。やってやったぜ。あとは仕上げを残すのみ。もうカードキーないの。もうびっくりボンバーも捨てたい。リフト操作にはカードキーが必要です。びっくりボンバー捨てらんないのか。もうすぐ出口だな。ティファ、爆弾のスイッチは？準備はできてる。デカ物をぶっ壊したらポチッと行くぞ。うん。
皿になってるな。使っとくかな。で、切り開く。生き返る。まだまだ。生き返る。成長してる。誰だ誰だ撃ってきたの。おい、倒せ倒せ。あ、どうした。悪くない。ケアルラ使えるのがバレット、リファか。バレットに使ってもらおうかな。いや、ケアルでいいな。OK。 で、あとポーション、ポーションをゲットした。これこっちの下に行くのかな。やるだけやった。あとは出たとこ勝負だ。あれ、この下は、この下はもう行かなくていいのか。回って戻ってきたみたいな感じか。出たとこ勝負。公開制裁の阻止。 AI コアが不足、現在緊急対応中。急げ、統括がお待ちかねだ。まだ整備中だ。侵入者だ、捕らえろ。整備時間を稼ぐんだ。やめろ。ハサメハサメ、こいつらハサメ。危ねえ。ほい、倒した。倒してね。なんだあいつ、何それ。ちょっと見下ろしやがって。見て、エアバスターがなくなっちゃったぞ。死んだボックスないな。これってあのロボットの性能だよね。反応が鈍くなるね。余裕を持って戦える。勝利のポーズ考えとくか。全員で決めてやるのさ。中継されたら流行るぞ。鉄対決。パイプ登れないよね。他を当たろう。なんだ。
なんだこいつ。ちょっとまず見破りたい。頭し調子に乗る。一点ダメージを受ける。腕、あ、腕か。8410もあるんだ。まずは腕を壊す。バーストした。あれ倒した。あーよかった、暴走する前に倒せた。クラウドがないな。 MP がない。回復してポーション使おう。OK 行こう。カッターマンどれだ。あー、リミット技で攻撃したがあるのか。あとこれか。あ、 V 破壊したもある。最大であと2個なんかありそうだね。そのうちバトルレポート出てきそうだね。なんか全員リミット技当てたの何人とかさ。あ、何種類か見えてる。世界は案外ちっぽけなもんで、踏み出すたび違う顔を見せる。誰一人として感じるものが根本の部分で異なってるんだ。その中で分かち合って繋ぎ合わせて生まれてくる小さな光を灯すためのランプは